はい、今回ですね、PC エンジンの F-1 サーカス91をやっていきたいと思います。ワールドチャンピオンシップ。世界のチームに入るかということですね。フリーランコース、GP データコース、圧収するっていうことか。ブラックオートマみたいですけどね。あ、ダメだ。あれもう痛い。はい。フリーラン。ちょっとでまた撮りたいなっちゃいますね、これね。これで果たしてこのなんだろうな、セッティングとかこれ一応パスワードとかあるみたいですけどね。ベストラップとかいろいろ出てくるみたいですけどね。ちょっと今の感じだとちょっと慣れるまでがちょっと大変じゃないかなと思うんですけどね。プラクティスってここのモードから抜け出せられないです。もう一回ちょっとちょっとリタイアしないように。こんなもんだよ。当たんないように。これぐらいじゃないとね、多分。走りでしかできないですよね。ちょっと一周だけね、走りたいですよね。
からタイムアタックな。これ一周どのくらいか分かるわけですけど、普通にやったんでちょっとまあちょっと無理ですよね。チキン走りじゃないとちょっと多分無理ですよ。これ普通に1分ぐらいで周しちゃうんじゃないこれ。動体視力でやってたんだ。ちょっとということで、はい、今日は予選落ちとなりました。明日の予選でクオリティしてください。はい、ということでベストラップなんだ、ランキングとか出るの？特にないよね。まだ一戦もしないのね。パスワード。まあ、じゃあちょっとパスワードじゃない。なんもどうだっていいんですよ。まあ、ということで、ちょっと目が見え、ならない、ちょっと難しいですね。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。